にお集まりの皆様、こんばんは。こんばんは。 DD よさこいチームです。今年のテーマはよさこいフューチャートレインです。未来行きの列車に私たちの思いや踊りを乗せて皆様をユートピアの旅へご案内いたします。暗闇の中でもキラキラと光る未来感あふれる衣装にもぜひご注目ください。これまでとは一味違った高知ラブをお届けしますので、皆様最後までご声援よろしくお願いいたします。 We are DD よさこいチーム高知大好き。フューチャートレイン。